とある物流現場での改善事例。お客様のお悩み。大雨や台風の時の浸水対策として土のを使用していますが、設置に時間がかかる上に止水性能も良くありません。何か他に良い方法はないでしょうか。そこで森谷がご提案したのがプラバリア。3つパーツを組み立てるだけなので素早い設置が可能。また連結パーツは角度を自由に変えられるので、直線だけでなく円形や L 字など状況によって自由に設置できます。お客様からは、設置時間が約10分の1に短縮できました。有事の際は即設置できるので助かっています。ネスティングして保管できるので場所を取らなくてありがたいです。とお喜びの声をいただきました。